ちは。今日は皆さん見て帰ってきたよ、アットコスメ。もんちゃん初めてでしょ。初めましてです。そうだよね、初めて足を踏み入れさせていただきました。楽しくて楽しくてたまんない場所なの。ちっちゃいカゴにね、今日はしてるんで。ちっちゃいカゴ持たされたんだけど、ね、私は大きいカゴの方がいいんだけど。いやもう今日これに収まるくらいです。でもさ、ほら毎日メイクものがないとできないからって言った、うん、私のこの願望を叶えてくれたタガよ、うん、素晴らしい。これは私が爆買いしてもいいよっていうメッセージ。だからワンちゃんいっぱいあるから、はい、いっぱいお買い物しよう、ね、でこの前私言った通り1階はねちょっと拝見させていただいたんだけど、はい、2階が韓国コスメだったりとか。2階もあるんですか。じゃあ今日は2階も見れるの。そうだから先に2階から行かない。行きたいです。多分ホットなもの、今新しいものとかが上の方が多いかも、うんうんうん、海外のものは。楽しみ。じゃあお買い物スタート。これこの前ね、爆買いした時にね、使ったタネボーの洗顔とクレンジング、めっちゃ良かった。へー、なかなかいいお値段した、うん、多分2,750円。そんなもんよ。ほら、これもこれはひどい。あ、どれぐらいいった。結果、85,000円。怯えないで、怯えないで、あれはトータルの金額だから。ちょっとこっち見てみて。何これ、化粧水だって。ブルーアズエン弱酸性化粧水3,410円だって。そんな言うても、そうなの。盗んでるすごい、もう今一歩入っただけで買ってるからね。え、ちょっと何、海外から入ってきてるやつどこだろう。なんか軽コスメとかさ、あーなんかいっぱいある。何これ、ネイル。まんじゅうカラーがあるよ。どれですか。ちょっと緑がかった春めいたまんじゅう。かわいい。ネイル買いたい。大田原にないから。好きだよね、ネイル。この前も買ったじゃん。てか色、あ、ピンクになってる。汚いけどあんまり見せられない。ね、やっぱセンス気になっちゃうんだけど私。なんか何これ、ファンデーションかわいい。これは何用の団子。さ、このさ、ちょっとこの分ちょっと量少なくしてんじゃないのって思うの。このさ、傾斜分さ、もうちょっと入れられるでしょ。そういうとこよ。うわこの人。あ、ね、かわいい。このブルー、あ、これも売れてる。てか青人気なんですかね。時代が来た。時代が来てる。だってこれ青ないもん、この。てかどこも青が少ないんだ。なんかかわいい。やっぱみんな好きなの一緒なんだ。欠品中だって、このかわいい。これかわいいですね。かわいい。待って、この辺りもいい色いっぱいあるよ、まーちゃん。この辺りとか好き。あー綺麗、いい色。あ、これもかわいい。こっちかな。はい、こっちにしましょう。これにする。かわいい。アイシャドウ、こういうパレットとか欲しくなっちゃう。いっぱい入ってる。まーちゃん、これはジェントル&ファーム。ファームジェントルで、アンドファームで。私じゃん。いいじゃん。この色も可愛いですね。なんかちょっと綿菓子一回溶かしたみたいな色。今日も最後こっち。今日私これだって。え、あ、でも結構ほんわりですね。これぐらいゆるくでいいんですか。ふんわり。私なんかもうすごいもん。だってすごい入ってる。おチークって感じでしょ。ね、どうしよう、どれか。私もチーク欲しくなっちゃった。2番目のやつが結構人気で。これ、じゃあこれにしよう。みんなにあやかろう。だってもう1個しかないもん。わあ。私のは。じゃあじゃんけんぽんしよう、まんちゃん。最初はグッ、じゃんけんぽい。ハハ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 。香水、うん、なんかでも穴水のさ、ここにはないけど重機でさ、可愛いんだよ。なんかこういう女さんの重機、こういう、うん、これディスプレイ、ああ、あれ欲しいな。重機が欲しい。コスメじゃなくて重機。あ、でこれもよくからインスタの広告で見るんだけど、あ、ここのリップが気になってたの。最近私いつも好きなリップ塗った上に黄色っぽいグロスを塗るってのがハマって。黄色っぽい、うん、すごい。なんかこれウニみたいな色してる。見て、みんな本当だから。え、本当だよ。ウニみたいじゃない。ウニの匂いする。イカの塩辛の匂いしないのに感じてきちゃったじゃん。あ、え、待って、めっちゃいい香りする。やだ、ウニの香りじゃないフルーティーな香りが。あ、
ほんとだ、え、めっちゃフルーティーな香りする。え、それ、あ、え、ほんとだ。でしょ、塩辛の匂いじゃないよ。塩辛じゃないフルーティーな匂い。リップ欲しいな。え、ただいま欠品中が絶対一番売れてんでしょ。ほらこの色だってルーティーが売れてるみたい。でも残念ないんだよ。時間がもう、え、嘘でしょ、何言ってんの。残り8分。8分、え、オッケー、もうここからは喋らなくなります。怪しい。え、何それ。あ、これヤーマンじゃん。ヤーマン、私も持ってる。 え、持ってるんだ。持ってる、持ってる。え、ヤーマンだったんだ。ヤーマンになる時もあるんですか。これが掃除機かけてる。これは何ですか。これあの筋肉鍛えてくれるの。これマシンなの、美顔器行くって。あ、動くんだ。そうだよ、勝手に表情筋を鍛えてくれるからリフトアップなの。口元もあるんですね。ね、2つ、目元と口元と。そう、これやってるところ見せてください。いや、見せたくない。私は何でかって言ったらこれとこれ一緒につけるから。ちょっとこの辺りも買いたいんだけど。ねえねえねえ、英語が読めない。今何手にしましたっけ。アイシャドウをゲットした。なんかね、でも文字がね見えなくて置いてきちゃった。すごい、これデジタルでわかるんだ。何、ほら、あ、あ、ほんとだ。すごいすごい、こわえ、どうしよう、また気になるブランド。もうこれ 上見ていくしかないもん。そうですよ、もう回っていかないと。やっぱいっぱいありすぎて走り出した。え、鹿とか気になる。え、どうしよう、まんちゃんこっち買った。私じゃあこっちにしよう。何これ、かわいい、何これ。私最近これ使ってますし。私これかな。あ、これもね好き、もうずっと好き。え、デコルテのパウダー。だってこのジャバンシー超えて、なんか買うとき一言ぐらい言ってる。もうこうだから、ね、え、どうしようね、なんか買ってないのあるっけ。私、まっちゃん、あれ買う、これがおすすめ。あ、へぇ、やってる、やってる。お、10本セット使いこなせるかな。でもメイク上手になる。本当、じゃあ私買うわ。メイクを上手になるためにはまず筆を買いましょう。筆を押し売りされてる。何、どうしたの。まあ、よくわからんけど、とりあえず。なんちゃん、ブルーブルーブルーイコール。なんかこの辺りも気になるんだけど、キラキラシャドウ。かわいい、なんか、ね、え、なんか見たことないのがいっぱいある。どうしよう、まんちゃん。そろそろ終了の時間ですよ。やだ。え、あとは、あと何買っとけばいいですかね。そう、ロムアンドのブルベとイエベで色が分かれてる。うんうん、って言っても多分300個とか1週間で売る。今買うしかない。ブルーが出てるって。ブルーありそう。これやない、まんちゃん。これと、もうそれラストね。もう時間ですよ。まださ、いろいろあるじゃん。そうだよ、まだいろいろあるじゃん。こういうさ、子供駄菓子屋にいるよ。よくわかんないけど入れとこう。あ、でもいいじゃん、これ。ほら、まんちゃん、はい、メンズコスメとかもあるんですね。ある、ほんとだ。まんちゃん、ちょっと見ときな、そこ。はい、一人にしちゃダメだ、一人普通のだが、いいよ。あ、気になる、コースパックだって。ロイヤルゼリーも飲みたい。どこだっけ。見えてる、見えてる。あ、いや、総額いくらなんでしょうね。36.29973円です。想定内、想定内。あれ、ちょっとなんか、まあね、ちょっとから見て、なんだったら物足りなさそう。物足りなさそう。まあこれでじゃんけんで勝ったらこれ買える。え、何それ。で勝ったら、でも今日はまんちゃんがやって、さっき私負けたからさ。え、もうでも私勝ち使っちゃったってことですよ。え、か、負けたらどうする。負けたらそれ自腹ですよ。え、じゃんけん。まんちゃんが勝ったらこっちが支払いします。お姉さん勝ったらまんちゃんとサイコさん。最初はグーじゃんけんぽん。ちょっと頼みますよ。じゃんけんぽん。でもまあこれいいものなんでね。そうだよ、もうその時自分たちが買わなきゃいけないことだから。そうですね、会計お願いします。今日はいっぱい自腹で爆買いしてみたじゃないよ。今日はだってもともとはアットコスメの2階を楽しんでみようの会でしたけれども、やっぱり案の定止まらないよ。私たち止まらなかったですね。まだ全然見足りない。でも楽しい、やっぱ何回来ても飽きないから、ね、ありがたいですね。貸し切りもしていただいてね。いや本当にありがたいよね。なんか皆さんもぜひね、私たちがこうわちゃわちゃ楽しんでる同じ商品を求めに皆さんもアットコスメやってきてください。今日は、はい、メイク商品買ってみたの回でしたけれども自腹、初めての自腹。しょうがないです。これを使って美しくなっていきたいと思います。そうしよう、はい、ありがとうね。またね。
いやじゃんけん強い。